減って眠れねえ。寝れねえと借金のこと考えてもっと寝れねえ。決めた。今日寝たら見る夢。食パンにジャム塗って、ポチタと食って、女とイチャイチャしたりして、一緒に部屋でゲームして抱かれながら眠るんだ。いいだろ。